fm.jp めぐろ FM。 これからのひととき、めぐろ FM があなたにお送りする絵本を読んで心をほぐす読みほぐ。今日の皆様への読みほぐしは私、あいみです。この番組は嬉しいを作る会社リブゲートの提供でお送りいたします。うば捨て山。昔々あるところに大層気の荒い殿様がおりました。殿様はおじいさんやおばあさんを憎んでおりましたので、ある時こんな恐ろしいお触れを出しました。70を過ぎた年寄りは山へ捨ててしまえ。この言いつけを守らぬ者は無知で打ち、末首を切ってやるぞ。国の人々は嘆き悲しみましたが、恐ろしい殿様の言うことには逆らえませんでした。ある村にお百姓の若者がおりました。若者のお母さんは今年でちょうど70歳になります。ある月夜の晩、若者はとうとう意を決しました。年老いた母を背負い、険しい山道を登っていきました。おんぶされたお母さんは、道端に生えた木の枝をポキンポキンと折っては道に落とします。お母さん、なぜ木の枝を折るのですか？そう聞いてもお母さんは答えず、ただ静かに微笑むばかりでした。やがて山の奥深い場所に着いたので、若者はお母さんを下ろしました。お母さん、堪忍してください。殿様の命令なのです。なあに、構わないよ。夜道は暗いから、気をつけてお帰り。若者は元来た道を引き返して行きました。山道は藪が深く、途中幾度か道を見失いかけましたが、さっきお母さんが折り捨てた木の枝をたどると、無事、ふもとへ帰り着くことができました。ああ、お母さんが枝を折っていたのは、このためか。私が無事家に帰れるよう、道しるべを作っていたんだ。そう気づいたとき、若者の両目から、涙が溢れました。お母さん、若者はたった今降りてきた山道を引き返し、お母さんの前に両手をつきました。お母さん、私が愚かでした。一緒に家に帰りましょう。若者はお母さんを背負って一緒に山を降りました。しかしこのままだと役人に見つかってしまうので、床の底に穴を掘ってお母さんを隠しました。狭いですが我慢してくださいね。若者は毎日せっせとご飯を運びました。幸い役人には気づかれませんでした。ある日のこと、殿様のもとにお隣の国から使者がやってきました。使者は殿様の前に2頭の牝馬を連れてきて言いました。この2頭のうちどっちが親でどっちが子か見分けてもらいたい。それができなければこの国を攻め滅ぼしてしまうぞ。2頭の馬は大きさから毛色までそっくりで、両方とも元気よくいななき跳ね回っています。とても見分けることはできそうにありません。
殿様は困り果ててしまいました。お隣の国は大層大きくて、戦争になれば勝ち目はありません。殿様は国中にお触れを出しました。馬の親子を見分ける方法を知る者には褒美をくれてやる。知恵のある者は名乗り出よ。お触れのことを知った若者は家に帰ってお母さんに相談しました。するとお母さんは笑いながらこう言いました。そんなのは何でもないことさ。二頭を自由に離しておいて、間に草を置いてやるといい。真っ先に草に飛びつくのは子供の方だ。子供がお腹いっぱい食べるのを見守った後で、食べ残しを食べる方が母馬だよ。若者は早速御殿へ出かけていき、私に見分けさせてくださいと言いました。お母さんの言う通り、二頭の馬の間に草を投げてやると、片一方の馬が飛びついて、もりもりと草を食べ始めました。もう片一方の馬は、その様子を静かに見守っています。こうして親子が分かったので、若者はそれを殿様に告げました。殿様は、親、と書かれた札を馬につけ、隣の国の使者に見せました。すると使者は、びっくり仰天。全くその通りです。これは、参りました。そう言って、すごすごと自分の国に帰っていきました。殿様は、大層喜び、若者を褒めたたえました。お前は大した知恵者だ。よし、何でも褒美をやるぞ。殿様、私は財宝などはいりません。その代わり、どうか、母の命をお助けください。そう言って、若者はこれまでのことを洗いざらい話しました。殿様は、大層驚きました。あの見事な馬の見分けは、長く生きてたくさんの物事を経験してきた年寄りの知恵によるものだったのです。なるほど。年寄りというのは見上げたものだ。母親を隠した罪はもちろん許してやる。そしてこれからは年寄りを山に捨てるのもやめにしよう。殿様は若者にたくさんのご褒美を与えました。そして、年寄りを山に捨ててはいけないと、国中にお触れを出しました。若者とお母さんはいつまでも幸せに暮らしましたとさ。お送りしましたこの物語が、大切な物語としてあなたの心に溶け込んでいきますように。めぐろ FM がお送りした絵本を読んで心をほぐす読みほぐ、今日の皆様への読みほぐしは私あいみでした。この番組は嬉しいを作る会社リブゲートの提供でお送りいたしました。皆さんお聞きいただいてありがとうございました。あいみです。今回は姥捨山を朗読させていただきました。ありがとうございます。こういった形で皆様に声をお届けするのは結構私としては珍しいので、楽しんでいただけてたら幸いです。
私が所属しておりますユニットポッピンパーティーなんですけれども、3月の21日にナインスシングルが発売になります。よろしくお願いいたします。そして5月には、幕張メッセ国際展示場ホールにて、フィフスライブもやらせていただきますので、ぜひ皆さん遊びに来てくれたら嬉しいです。個人的にツイッター、インスタグラムもやらせていただいていますので、そちらの方で最新情報はチェックしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ありがとうございました。JP Meguro FM